アコン大爆発、あれの思わぬ落とし穴。エアコンのプロが詳しく解説。エアコン洗浄スプレーは逆効果というお話はこの動画でしましたが、室外機を少し移動させたい、引っ越しがあるからといってネットの情報だけで自分でいじると爆発。製品評価技術基盤機構のNITEも注意を呼びかけています。エアコンは空気など複雑な要素が組み合わさっています。エアコンクリーニング、移動には業者に頼むともちろんお金はかかりますが、自分でやって大事故を起こすリスクがあることを忘れないでください。エアコンサルなら業界最安値で作業します。お見積もりはプロフィールの URL へ。